とぬくもり本間奈々でございます。12日間にわたる戦いが始まりました。カジノを持ってきたら世界の人は、あ、和歌山、あ、カジノね、カジノの街になってしまうんですよ。カジノのやってる街、こういう印象しか持たなくなるんです。こんな景気の悪い時だからこそ消費税を下げて、そして苦しい人たちの生活負担を楽にしてあげる。消費税を 0% にするだけで 10% 給与が増えることになるんです。自然破壊、環境破壊までしてメガソーラーを禁止しなければならないのか。そして光町のメガソーラーのようなものを放置していれば、ますます山林が伐採されていく。最大の日本の問題、そして政治の問題となっている中国派の二階さんをどうしても落とさなければなりません。どうしても力を注がなければなりません。289ある選挙区の中で、この和歌山3区、和歌山3区は最大の焦点です。えいえい、おー、本間奈々頑張れ。